ちは。イエーイ。いやいや、もうダンスの前から盛り上がっていただいてありがとうございます。非常に暑い中ですけれども、その暑さをですね吹き飛ばすダンスショー、これからですねご覧いただきたいと思います。
私
ぐです。Money.